源氏物語をイラスト訳と照らし合わせながら読むことで古文の速読トレーニングをしていきましょう。皆さんこんにちは。イラスト訳の愛です。まずはこの動画の構成についてご紹介します。はじめにこれまでのあらすじを上げていますので、どの動画から視聴してもらっても大丈夫です。次にイラスト訳本編です。原文の後に現代語訳とイラスト訳が流れますので、イメージを沸かせながら古文目線を鍛えていきましょう。さらに本日の重要古語、また文法や知識について解説をしていきます。最後まで見ていただくことで古文速読のための複眼的思考力が養えると思います。今回は第4条夕顔の第9話です。桐壺亭の第二巫女として生まれた光源氏でしたが、進化に降格した後、満たされない恋に渇望していました。源氏17歳、乳母の見舞いに五条に立ち寄った時、とある宿の夕顔の花が目につきました。従者に頼って来させたところ、家の女主人から和歌が送られてきました。源氏は見舞い帰りにそれに対して変化をします。さて、この後どうなっていくのでしょうか。行ってみましょう。戦具の松明ほのかにて。糸忍びていでたもう。恥とみはおろしてけり。ひまひまより見ゆる火の光。蛍より毛にほのかに。哀れなり。志のところには、小立ち洗剤などなべてのところに水。糸のどかに心にくくすみなしたまえり。打ち解けぬ恩ありさまなどの。景色異なるに。ありつる垣根お申し入れらるべくもあらずかし。翌朝少し寝すぐしたまいて。日差しいずるほどにいでたもう。朝明けの姿は、げに人の目で聞こえんも断りなる御様なりけり。今日もこの瞳の前渡りしたもう。岸方も杉玉一見渡りなれど。ただ儚き一節に見心止まりて。いかなる人の
住みどころならんとは。ゆききにおんめ泊まりたまいけり。お楽しみいただけましたか？単語や文法は頭に入りましたでしょうか？今回の重要語語はこちらです。また、文法事項はこちらです。光源氏は6条に行く途中で5条の乳母の見舞いに寄ったんですかね。6条の宮住所とは当時の光源氏の恋人の一人です。先帝の妃で今は未亡人として6条に暮らしています。光源氏は彼女のもとに夜な夜な通っていたわけですが、今夜は乳母の見舞いに行くために普段とは違う道を通っていったようですね。さて、今回はよりの識別についてお話をしましょう。格助詞のよりは現代でももちろん使っているので結構見分けがつきやすいと思います。辞書にはもっと載っているのですが、まずはこの5つの用法について覚えましょう。今回出てきたのは、ひまひまより見ゆる日の光の部分と、蛍より毛にほのかにの部分です。さて、どの用法かわかりますか？まず、ひまひまよりですが、これは隙間から灯火の光が見えているんですね。なので、起点の隙間からという訳でいいと思います。隙間を通して見えているのだから経由かなとも思いますが、経由の場合は、述語が見えるではなく、隙間を通って到達するとなった場合です。例えば、前を通ってゆく水を長谷川というのように、前から行くという通過地点を指すんですね。では、蛍よりの方はどうでしょう？述語を見ると、哀れなりとなっています。主語は直前の日の光ですね。日の光が蛍より哀れなり。この文構造のつながりで、比較のよりと判別できます。ちなみに、手段の用法は、例えば、価値よりなどのように、英語のbyに置き換えられるもの。また、即時の用法は、名を聞くよりなどのように、英語の as soon as に置き換えられるものとして、やがてなどと連動することが考えられます。さらにこれ以外にも、何々より他にとなった場合は、限度の用法。何々によりと訳せる場合は、原因の用法。こういうのは前後のつながりで確認できると思います。大学入試では、用法の名称を問われるよりも、同じ用法のものを選べという問われ方をすることが多いです。さあ、今回も第4条、夕顔からのイラスト訳でした。第1条、切り壺からここまでの再生リストは説明欄のリンクに貼ってあります。よかったら日々の受験勉強のサポートにお使いください。最後までご覧いただきありがとうございました。何かお気づきのことがあればコメントいただけたら嬉しいです。それではまた。